はい、今回ですね、LINE の方で、質問いただいたので回答していきたいと思います。信用できる人の見分け方とかあれば教えていただきたいですということでいただいたんですけども、これはですね、見分ける方法はありません。僕の見解ですよ。見分ける方法はありません。なぜならば、その時信用してたとしても、まあ本当にその時信用関係にあったとしても、その人の人生の中で違うなんか出来事があって考え方が変わったりとかするわけじゃないですか。じゃあずっと同じ考え方で同じ価値観でずっと共に成長し続けるっていうのは難しいですよね。まあ一緒に住んでても難しいわけですからね。まあ一緒に住んでて、もしそれがずっと可能だったら、まあ全世界で離婚 0% ですね。離婚する確率は 0% ですよね。ですよね。まあ共に成長して、共に価値観も一緒にこう共有してずっとやっていけるっていうことであるならば、世の中で離婚はないですよね。だから一緒に住んでても価値観が変わったりとかして合わなくなったりするわけじゃないですか。ということは普通にその無理なんです。これは僕は無理だと思ってます。だって一緒に住んでても無理なんですよ。じゃあビジネスパートナーで、その向こうでも違う場所でビジネスしてて、こっちでもビジネスしてて、まあ、つるむ人も毎回一緒じゃないし、そっちでつるんだりとかいろいろしてるわけですから、そこで価値観の変わったりとか考え方が変わったりとか、もしくはもっと儲かるビジネスの方に行ってしまったりとか、まあ、いろいろあるわけですよ。だから信用できる人はいません。僕の見解ですよ。信用できる人はいないですっていうふうに心構えをしておくですね。信用できる人はこの世にいないっていう心構えをしておくってことですね。でそうすると裏切られた時に、あ、そんなもんだよねって話なんですよ。でじゃあ信用できる人って誰ですかって話で、信用できる人は自分です。信用できる人は自分以外しかいないです。なぜならば自分が信用して、自分が裏切らなければ自分は裏切らないんで、自分の気持ち次第じゃないですか。で裏切らない人っていうのは自分なんですよ。だから自分が裏切らない、自分がやるって決めればやるんで、だから自分しかコントロールできないですよね、相手は。だからこれはね、僕が社長っていう立ち位置も経験して思うことが、例えばですよ、今面接するじゃないですか。面接して頑張りますみたいな、頑張りますで、まあ社員のこと信用しますよね。それは頑張ってくれと、で頑張ろうぜ、なんかやめていくわけじゃないですか。だから信用はね、まあ信用しないとそのビジネスがうまくいかなかったりするかもしれないんですけど、それはですね、一緒に何かをやっていくんであるならば、その時ちゃんと楽しくできてるかっていうところですね。その時楽しくちゃんとできてるかが、まあ、できてるかできてないかっていうところがポイントかなと思います。その時に楽しくやれてるかと。未来は分かんないですよ。未来は分かんないですけど、その時に一緒に楽しくやってれば、そこで楽しくやって信頼関係があって信用してやってればそれでいいんじゃないかなと。ただ未来は分からないよと。3年後は分かんないよと。3年後は喧嘩してるかもしれないよって話で、だから信用できる人は自分しかいないですよ。自分自身しかいないです。自分自身のハートしか信用できないんで、まあ僕はです、実際なんでこういう見解になってるのかっていうと、実際本当に信用してる人に裏切られたこともあるし、だからまあそんなもんだろうなっていうふうに、自分の中でそういうもんなんだっていうところで腑に落としました。じゃないと毎回信用して裏切られて、毎回信用して裏切られたらきつくないですかって話じゃないですか。信用してたのに、あの人信用してたのに、うわ最悪だ。でも毎回それになったらね、まあ、運が悪かったらそうなるじゃないですか。そうならないためにも予防策として、まあそんなもんだよね、人間なんつうのはと、よし次行こうみたいなの方がいいんで。だからまあその信用できる人の見分け方はないですね。だってなぜなら変わるからです。変わるから。であとはその結婚しても全世界の中で離婚してる人がいるわけですからね。好きで価値観も一緒で、好きですって結婚して一緒の屋根の下に住んでもダメなわけじゃないですか。じゃあ屋根の裏に、ね、住んでない人たちって話じゃないですか。なんでここはしょうがないかなっていう、てか見分け方はないです。はい、っていうのが僕の見解になります。はい、まあ、参考にしてみてはいかがでしょうか。ということで、質問いただいた内容についての回答を終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございます。